皆様こんにちは、四軸テック航路です。私は今広島市安佐南区、太田川放水路祇園水門に来ています。午前中からのですね、激しい雨もうまあ今止めまして、少しこう北側を見ますとまだ思いっきり降ってるんじゃないかという、まあ、そんな感じの空なんですが、現在この安佐南区あるいは、この橋の向こうは西区になるんですが、その方面は現在のところは雨は降っていません。しかし太田川放水路ですね、この祇園水門は水門が全開に開いて、大芝水門もまあ原価、全部開いてますね。開いてるんですが、もうこの祇園水門が全開に開いていますから、かなりの水の量がですね、流れ込んで、放水をしているということになります。で、大芝水門のですよね、まあ、ちょっとアップをしてみましょうかね。この祇園水門のこのなんていうんですかね、あの保守用の橋っていうか、緑のとこと下の青い水門ですね、ゲートの間に向こうにコンクリートが見えると思うんですが、あれあの大芝水門のコンクリートですね。でもっと増水をすると大芝水門は全部閉めるんですが、水位が上がりますので、あのコンクリートのとこを越えた分が、市内のあの旧本川と古い川に流れていくということになります。まあ、そうなってもこれだけの川幅でどんどん放水をしていきますので、広島市内は洪水にならないということになります。そうですね、これも増水危険ですね。これも増水危険と。さすがにこの状態で河川敷で遊んでるような人は見当たらないと言おうかと思ったら新庄橋の下の辺いますね。いや危ないんでやめた方がいいような気がしますけど、はい、ということでですね、この画像はここまでにしたいと思います。皆さんのお住まいの地域もですね、いろいろ危険な地域もあろうかと思いますが、明るいうちに早めに、避難をなさった方がよろしいかと思います。ということでですね、この動画はこれで終わりにしようと思います。本日もご視聴ありがとうございました。